この間バースバリを見たんだが、めちゃくちゃ面白かったんだぜ。特にカッタッパがかっこよかったんだぜ。まさに中心の鏡。私はカーラケイヤが好きよ。スケールのでかい戦や陣形、忠誠や裏切り、奇策や超兵器。なんとなく三国志に通じるものを感じるよな。じゃあ、今日は劣勢を覆し領地を守り抜いた中心の、勇壮を解説するわ。と、その前に、一人知っておいてほしい人物がいるわ。誰なんだぜ。長期義に仕えた武将で、主に西洋や異民族の反乱の平定で活躍した人物よ。大馬朝鮮の同漢の戦いにおける活躍が特に目覚ましいわね。勇祖の父勇因は、少年期の長期の才能を見抜き、彼に勇祖の将来を託したそうよ。かくして、勇祖は少年時代を長期と共に過ごしたわ。勇祖にとって長期は兄であり師のような存在だったと言えるわね。ちなみに、このエピソードが書かれた歴史書三歩結録中によれば、勇祖は体が小さく、声が大きかったそうよ。体がバカでかくて無口な奴が相棒にいそう。少年漫画の四天王とか五人衆系にいそう。大人になった勇祖は補藩という剣の剣霊になるのだけれど、曹操が漢中で馬超の反乱を平定した際、空席だった漢公軍の大衆に抜擢されるわ。この時、勇祖を推挙したのがどうやら長期のようね。勇祖は気性が激しく勉強が嫌いで、よく家臣を連れ歩き遊戯や博打をしていたそうよ。ただ、堕落していたわけではなく、罰や処刑よりも恩徳による統治を好み、行く先々の人気で慕われていたわ。統治者っていうよりも親分って感じだな。やがて漢公軍が不封軍に組み込まれると、今度は楊州の老政軍の大衆になるわ。楊州と楊州は時代によってくっついてひとまとめに楊州だったり、分かれていたり楊州と楊州が入れ替わっていたり、ごっちゃになりやすいわね。この動画では基本的に書籍によく載る220年頃の地図を使うわ。ちなみに、楊州生まれのイメージが強い馬超は、実橋霊の生まれなんだぜ。ここでも、他の人気と変わらず、恩徳を持って統治していたけれど、大和2年、228年、北伐を開始した蜀の軍勢が迫る、楊州の義軍は、まさか本当にやってくるとは思っていなかったのか、蜀軍への準備を全く行っておらず、完全に動揺しきっていたわ。やべえよやべえよ。蜀軍が近づくだけで天水、安定、南安の三軍は簡単に寝返った。これで楊州の西側の大部分を手中に収めることができたわ。特に天水大守の馬順は蜀軍が近づくと城に逃げ込み城門を固く閉ざし、追いかけてきた脅威たちの受け入れまで拒否。そして行き場をなくした脅威は蜀に投降したってわけ。貴様らなど信用できん。わしは門を開かぬぞ。楊州西側の要所の残りは老政と抗議。抗議は外邸で馬蜀が頑張っているのだけれど、勇祖が守る老政も危機的な状況に追い込まれていたわ。馬蜀、周りの軍が次々投降していく中、民衆の動揺は老政も例外ではなかったわ。混乱する部下や民衆に勇祖は一喝し、一世一代の大博打に出る。慌てんじゃねえ。援軍が来れば絶対勝てる。だからそれまで俺たちで守りきるんだ。だがな、それまでに危なくなったら俺の首を取って投降しろ。めっちゃ男気あふれるやん。さすが親分。これによって老政の心は一つになり、官民一体となって城を堅守。勇祖は城門の上から攻め寄せる蜀軍に向かって一喝。降伏はしてやってもいいが、もうすぐ本国からの援軍が来る。こんなところで力使っちまっていいのかよ。ほどなくして楊州から援軍が迫り、余計な消耗を避けたかった蜀軍は10日余りで撤退。馬蜀も負けてしまい、楊州の一部を手に入れるも第一次北伐は失敗に終わるわ。これは全て勇祖の計算の上だったのか。多分ほとんどハッタリだったと思うわ。さっきも言ったように、楊州の半分は交戦する間もなく投降していったし、外邸も理論上は蜀が勝利するはずだったという危機的状況だったわ。だとすれば楊州は援軍を出すより守りに徹した方が利口だし、第一老政自体も勇祖が支持されていなければ、勇祖の首を取って投降した方が簡単で安全。さらに言えば、この時の楊州志士が誰だったかというのも重要ね。どういうことなんだぜ。この時の楊州志士は呪縛という人だったのだけれど、
北伐の直前まで毛研という人が志士だったわ。毛研は諸葛亮と親交があり、あと少し交代が遅れていたらまず援軍が出されることはなかったと思うわ。本当に博打っていうか、運ゲーだったんだな。老政を守り切った勇祖とその部下はその後恩賞や官位を得、勇祖もまた公に報じられたわ。公っていうのは、皇族や王族以外がなれる最高の爵位だったな。義の名帝曹営はこの功績を喜び、勇祖を宮殿へ参代させたわ。しかし、勇祖には生まれてから三代の経験は愚か、礼儀すらも知らなかったので戸惑うばかり。自中にて押しかれぎこちない動作で三代し、受け答えも、はい、と答えるところを、承知した、と答えてしまったわ。曹営は勇祖のそういう飾らないところが気に入ったのか、失礼も笑って許し、彼の労をねぎらったわ。領民や部下にも慕われ、味方されたり、人柄が良かったんだろうな。曹営から何か望みはないかと聞かれると、皇帝のそばに仕える任に就きたいと申し出たので、その後不馬問に任命されるわ。不馬というのは、皇帝の馬車や腰に伴走する馬のことで、つまり皇帝の外出に随行するのが主な任務なわけ。通常この官職は皇帝の親族がつくものだったため、異例の抜擢と言えるわね。晩年は北地大使となり、好きだった遊戯や博打をして楽しく暮らし、70歳余りで死去したわ。とまあ、これが特製の博打打ち勇祖の解説よ。ざっとまとめるとこんな感じ。下は民衆から上は皇帝までに愛されて、少年漫画の主人公みたいだな。おっと、ここで一つ補足をするわね。認知を捨てて逃げ出した天水大主の馬順だけど、彼を擁護というか、しょうがないと思う部分があるわ。なんだぜ。大主や志士になって土地を治めるとき、気をつけないといけないのがその土地の豪族や名士とうまくやるってことなの。力のある豪族や名士に気に入られなければよそから来た大主なんて消し粒みたいなものだし、だからって力ずくで従わせればますます反感を買うことになるわ。特に領州や領州といった聖域は豪族の力が強く、脅威もまた天水の姿勢と呼ばれる有力豪族の家の人だったわ。力も得もない馬順は天水の有力な豪族が間違いなく反乱を起こすと思って逃げ出したわけか。統治の難しい土地だから、よっぽど実力のある統治者でないと反乱を起こされると思うのも仕方のないということよ。さて、ここからは前回の動画を振り返ろうと思うわ。前回の動画でも、たくさんのご視聴、コメント、マイリスト、広告評価、チャンネル登録ありがとうございますなんだぜ。前回から作者の声がゆっくりボイスと被らないように作ってみたけど、この方が聞きやすかったから今回からもこの方法で行くわ。行くんだぜ。ではここで、前回の動画のコメントを紹介していくぜ。歴史的巨乳ってパワーワードみたいね。こういう表現好きよ。これは作者も少し考えたみたいよ。全員全裸だったら衝撃的だけど、今回は現実的な方を取ったわ。本気で恥ずかしがらせるんだったら、全員全裸で出陣した可能性も大いにあったと思うぜ。でももし、全員全裸だったら男でも戦慄ものだぜ。同じような戦法を取ったのがこれだけあったとは知らなかったわ。もしかしたら全裸作戦は孫子もびっくりの有効な戦術かもしれないわね。みんなも敵に襲われたらチンチン見せてやるといいぜ。許してあげて上昇閣下。さらに、作者の声に対しての好意的なコメントや、応援のコメントが多数寄せられており、誠にありがとうございます。これからも皆様の応援を励みに、楽しんでいただける動画を作っていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。これからもバンバン解説していくから、応援コメント、リクエスト、マイリスト、ようつべでは評価、チャンネル登録よろしくお願いしますだぜ。